ちょいちょいはっうい。くしゃみを我慢できなかった苛立ちからフィヨルドホークを殴ってしまった。どうしてお前はそうなの。バーン血の気がそこまでしなくてもいいじゃん。やべえ、もうなんかミュートにしてさ、ミュートにしないとみんながすぐお財布の紐をさ緩めがちだからさ、強くしようって思っていたのに。くしゃみ間に合わないよね最近ずっと。ごめんね、くしゃみの音をみんなに聞かせて。